たら美味しそうなカキフライがあったんだよな。で、母さん母さん、カキフライ食べたいよ。はいはい、カキフライね。よし、じゃあ作ろっか。イエーイ、タルタルソースがいいよね。ああ、もう口の中がカキフライとタルタルって、ああ、パテお願いします。はいはい、木がね、先にメイキング動画をお送りしましたけど、今日はおままごとですよ。偽物ですけど。では、レッツクッキング。さてさて、今日は柿を使うよ。柿。はい、まず何が必要だったでしょうか。はい、柿。柿だよね。そうだね。ありがとう、ラッテちゃん。それと、小麦粉、パン粉、油だね。はい、卵。割れちゃった。ではこちらに入れるとしまして、で小麦粉も中に入れましょうね。で小麦粉、卵、パン粉の順番でございますね。では卵を先に溶いておきましょう。はい、前もって牡蠣は洗っております。よし。はい、では小麦粉、そして卵ね、そしてパン粉。パン粉は左手で、はい、できた。はい、小麦粉、卵、そしてパン粉。はい、どんどんいきます。卵が足りるかしら。微妙だわ。はい、すごい。ちょうどなくなった。はい、準備ができた。これをフライしましょう。今日ね、フライをするお鍋はこれに決定。こちらを入れましょう。ドバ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 。それでは、いい感じで油が温まってきましたので、入れていきます。では、一つ目から。
つずつがなくなってきましたら、あげます。なつちゃん、お待たせ。タルタルソースね。あ、レモンかけてあげよう。キュッ。あ、目に入る。あ、ごめんごめん。あ、そう、かぼちゃのスープも作ったよ。飲んで。